乗れソニックめ。わしがこのまま引き下がると思ったら大間違いじゃ。わしにはまだ最後の奥の手が。カオス。マスターエメラルドは元に戻っているんだぞ。なのにエンジェルアイランドがまた落ちるなんて、一体どうなってるんだ。もしやカオスエメラルド、放っておいちゃまずいと思って持ってきたが、これが何か関係しているのか。ソニックに届けた方がいいか。大変じゃ。カオスが。何？エッグマンのやつもさすがに懲りたみたいだし、またどこか旅にでも出るかな。どうしたテイルス、トーネード2見つかったか。違う違う、大変なんだ。エンジェルアイランドがまた降りてきてるんだよ。なんだって、また何かあったっていうのか。とにかくちょっと様子を見に行ってみようよ。ソニックか。すまん。ナックルス、エッグマンもどうしたんだ。カオスエメラルドを奪われちまった。カオスは、奴はまだ生きてる。何？くそ、このままじゃすまさん。エッグマン待て。ソニック、カオスはとんでもない怪物だ。奴が最後のカオスエメラルドを手に入れちまったら。分かった、もう何も言うな。行くぞテイルス。うん。ここはあの時の夢じゃなかったのか。そこをどきなさい。いや、そこをどかんか。いやよ、あの七つのエメラルドさえあれば我々の力は確固たるものとなる。我々にとって必要なものなのだ。人の欲望は無限だわ。どこまで行ってもこれでいいってことがない。お願い、ここで断ち切って。フッ、子供のざれ言に付き合ってはおれん。カモン、行け。ダメ。
なんだ。よかった、気がついたんだね。突然ぼーっとするんだもん、心配しちゃったよ。ナックルズももう行っちゃったよ。ねえ、早く最後のカオスエメラルドを探さないと。そうだな。トルネード2が見つかれば、その中にあるはずだよ。ステーションスクエア行き列車、まもなく発車いたします。あった、トルネード2。よし、カオスエメラルドを回収だ。違った、最後のカオスエメラルドを奪われた。どうなっちゃうの？